お久しぶりです。磯山金太郎です。まずは、ネウオ玉ブラックプラスビビビバグでちょっと投げていきますけど、ですね、最近もう2ヶ月以上ですね、釣りをしていなくて、で動画の方ももう半年ぐらいちょっと出してなくてね、出していなくて、なかなかちょっと釣りができない状況だったんですけれども、最近ちょっと骨折してしまいまして、右足首酸化骨折っていう道端アンジェリカさんとか、あと鈴木誠也さん、カープのですね、鈴木誠也選手とかと同じ骨折らしいんですけど、彼らがされた骨折と同じものらしくてですね、でついでになんか亜脱臼って言って、ちょっと脱臼もしておりまして、手術を2回ほどして、で今は6月頭ぐらいからですね、歩けるようになったんで、今こうやって釣りしてるんですけど、そんなこんなで全くできてませんでした、釣りが。で昨今そのコロナウイルスの関係があって、私サラリーマンなんですけど、フレックスタイム制だったりとか、あとテレワークっていうのがどんどん導入されるようになって、でこういったちょっと時間も少しできたので、平日なんですけど今バス釣りに来ております。はい久しぶりのバス釣りなんで、ぜひ釣りたいですね、ブラックバスを。って言ってもなんかピーカン無風で今日で、気温も30度ぐらいあるんで、ちょっと大丈夫かなって思います。風もないし、ものすごいピーカンなんで、久しぶりに来たんですけど、濁りがすごいな。あんまりこうワームでねちっこくやるよりかは、巻物を打ってった方がここよう釣れるんで、巻物投げますか。風が吹いてたらちょっとクランク投げようかなと思ったんですけど、風が吹いてないんで、風が吹いてたらスピナーベイト投げようかなと思ったんですけど、もう無風なんで、とりあえずクランク。濁ってはいるんですよね、ものすごく。いつもこんな感じで濁ってるんですけど、より一層濁ってる感じがしますね。もう梅雨感ゼロの気温だな。ぜひ釣りたいですけど、ブリッツマックスでいきましょう。飛ぶな。おかしい。ちょっとドンテンだったらトップもやりたかったんですけど、さすがにちょっとこれは出なそう。真っ昼間だし。
さすがにこのピーカン、お、食ってる食ってる。小さすぎる、小さすぎる。はい、バス釣れましたけど、すごいホワイティーなバスですね。全然ブラックではない。でもまあ模様はしっかりしてます。ありがとう。はい、この野池にもいるであろうザリガニをちょっと意識して赤いビーブル、なんか新カラーだったと思います、確か。あ、すごい目立つな。いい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 。もっとちょっとラン&ガンしたいところなんですけど、まあ骨折してその斜面とか、まあ、特に護岸ですね。実はバス釣り中に護岸を歩いてて、足をくじいて骨折したんですけど、両手に竿を持ってたんで、竿をかばって転んだ形なんですけどね。まあそういったこともあってあんまりちょっと乱眼はできないんで、てかなんか当たったな今。乱眼はできないんで、ここでちょっと頑張って、で振るわなかったら、あ、食ったぞー、ビーブル。よっしゃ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 。このサイズ、このサイズ、このサイズなんだよな。どうしましょう。まあこのサイズがね多いんですよね、非常に。ただ動画でも何回か釣りましたけど、でかいのもいるんでね、ここの池。はい、ありがとう。でかいバスもいるんで釣りたいところですね。っていうかさっきまで散々ここのライン、ショアラインをクランクで攻めてたんですけど、ビーブルを通したら食った。結構引っかかったんか。結構この池、まあ、バス見えないんですけど全く濁ってて、ただ大きいバスもショアライン沿いにいることが多いんで、まあ、結構ねショアラインを集中的にいつも投げています。あとはこの真正面の、この真正面なんですけど、まあ、ちょっと遠浅になっていて、でまあ今からこの真正面投げますけど、でこのビーブルが落ちたぐらいまでもう全然余裕で遠浅で水深が少ないんですよね。でまあこうブレイクみたいなのがバーッとできて、あそこだけこう盛り上がってるような状態かなとは思うんですけど、この浅場にバスがつくことが多いので、こういろいろカバーとかストラクチャーとかまああるんですけど、まあ、そういったところよりなぜかここの方が釣れるっていう、そんな池なんで、まあいつもここに来るときはここから投げれる範囲をさらっとサーチして、まあ、終わりっていうのが多いですね。もう1匹ぐらい釣りたいな。まあまあでも嬉しい、本当に嬉しいです。もう1月ぶりに食ったけど離したか。まあ多分小さそうでした食ったな。桃特に絡まってないんで当たりですね。普通にこう引き寄せられるような当たりがありましたけど、今あんまりするとすごいなビーブラすごい、やっぱりおろしたてですかね。あれ今も当たったな。でかくはないな。でもまあすでに満足結構してますけど、大きいの釣りたいんだよなまあこの炎天下の中でも結構元気なやつは元気っていうの分かりましたね。まあ小さいのなんでなんともですけど、大きいの釣りたいな。もう一回ショアラインを攻めるか。だいぶショアライン。
あ、食った。バジンクランク。でも小さい。小さいな。おもろいけどこのサイズだもんな。はい、バジンクランク、大バジンか。よく食ってきたな、こんなのに。はい、ありがとう。